はい、ぶっ込み釣りで、根がかりの多いところとかっていうのはこのジェット天秤っていうのを、使います。ジェット天秤っていうのはこのようなちょっとオレンジ色の形になっています。こっち側に、道糸をつけてこっち側に針子の仕掛けの部分をつけます。で、投げるときはこういうような、こういうような形で、飛んでいきます。そうするとここの部分、ここに仕掛けがありますんで、こういう風に仕掛けがありますんで、これが投げてる時に、絡まないようになっています。で、この仕掛けを回収する時は道糸からこういう風に引っ張られますんで、ここが羽みたいになってますんで、水の抵抗を受けてこれが重り自体がギュッとこう水の上に浮くような感じになります。で、仕掛けを浮きますんで、仕掛け回収する時に、根がかりが、ないっていうのと、これが一直線になってますんで、当たりが分かりやすいっていう特徴があります。